最初に紹介するデッキはこちら、ジル・バレンタインの交代のデッキでございます。リミテッド交代ですね。はい、こんな感じでございます。ローテーションの、まあ、狂気軸を、入れておりまして、リミテッドのカードで、まあ、相性がいい、まあ、強いなといったカードを少しだけ入れてます。まあ、こちらですね、己の解放、カードの効果はこんな感じ。探索をね、3回していた場合、空戦付与、つけてくれるんで、付与してくれる、付与してくれるんで、まあ上から殴れるかなということで、はい、己の解放、2枚だけ採用してます。で、あと、リミテッドのレジェンドカード、はい、無の境地。こちらね、アクションカードを使用した回数分、攻撃力上げてくれるんで、まあ探索ね、アクションカードいっぱい探索するんで、まあまあそこそこの攻撃力上げてくれるのかなということで今回採用しております。はい、まあ、こちらのデッキでいいかなと。リミテッドは赤色はね、こんな感じかな、結構まともにいい感じのデッキになっております。はい、ということで、じゃあ試合の方の前に、はい、QR コード出しておきます。はい、では試合の方行ってみましょう。どうぞ。はい、対戦相手の方はリオレンスですね。よろしくお願いいたします。さあ、手札の方なんですけど、まあ最初はね、みんな友達で狂気軸、狂気軸に4点ダメージね、飛ばす効果をつけます。で、ここから普通に攻めていきたいんですけど、まあお相手さんのね、ユニットね、出てきてから出したい、後出しですね。まあ最初3コス狂気で4コスを狂気化させて、今度5コスを狂気化させていきたいんで、はい、ボンボンと出していって、どうしましょう。はい、これでまず、はい、除去していきます。で、そうですね。どうしようかな。痛いな。ちょっと、お相手さん、連携は普通に強いですね。ここは、はい、交代打っていって、シールドつけます。で、キリンさん、やられません。倒せません。まあ、しょうがないですね。ここ、はい、キリン倒していきます。で、もう一回、みんな友達打ってもいいんですけど、先に倒した方がいいかなと思いつつ、まあやっぱみんな友達かなということで、はい、みんな友達でまたダメージね、付与していきます。で、シールドでガード、ちなみちゃんは破壊されません。で、このまま2点ダメージ与えていってほしいですね。あー、やられちゃいましたね。で、お相手さん、ここで強襲打ってきます。でも上の方のユニットは普通に倒せますね。で、下の4-5がちょっと嫌ですね。どうしようかなと。はい。まずは侵食でも倒していきましょう。侵食で倒していきます。で、お相手さんが何か使ってきたら飛びましょうかね。はい。リミテッドカードを使っていきます。これね、いけそうですね。真ん中破壊されそうじゃないんで、このまま、はい、空を飛んでいきます。で、攻撃力も上がります。12点ダメージです。はい、で、倒す、ダメージ与える、赤ビー風船置いて交代、はい、ベイカーさんにつけていきます。これで7714点ダメージ入る。で、赤ビーがダメージ与えましたね。はい、空戦で上から最後殴っていってとどめということで、対戦ありがとうございました。はい、ということで、こんな感じでね、このね、赤狂気、リミテッドカードで上からね、空戦で殴れるようになったんで、とどめね、刺しやすくなりましたね、ということで。はい、対戦相手の方はネルティガンテですね。よろしくお願いいたします。さあ、お相手さんはネルギガンテ。で、こちらの手札はちょっと悪いんで、入れ替えてみたんですけど、変えなかった方が良かったかもしれない。で、お相手さんは10ですね。10。はい、10でございます。
凶器がね、3、4がなくて、凶器化できない。初っ端から5。序盤から5。はい、5コース出していきます。ベイカーさん出していきます。まあ探索はしてくれるんでね、ありがたいですね。まあ凶器化してなくても探索してくれるのはありがたい。普通に撃つべきだったかもしれない。お仕置きが必要、普通に打つべきだったかもしれない。もうここは、はい。ちょっとね、体力が上がった、ゼロを出していきます。で、そうだね、3コスの狂気は来たんだけど、まだ4コスが来てません。アカビー出していきます。で、まだ探索も1回しかできてないので、ちょっと厳しいですね。はい。で、ここで、ウェールつきましたね。ジルちゃん出してアカビーが死亡したことによって衝撃を探索で、ここでお仕置きしてやらんとなということで、はい、ちょうど6、振り分けが上手、よかったです。で、ここでみんな友達か、みんな友達はちょっと微妙ですね。で、ゼロも退場してしまう。探索ができないからちょっとちょっと辛いですね。で、ここで天が来ます。はい、こう耐えてないんで天対策できないですね。痛いです。はい、で、ナッツファイターでも6点ダメージ27、もうしょうがないね、出すしかないってことで、はい、ナッツファイター出して少しでもダメージを与えていきたいと思った矢先、はい、フォルテが出てくる。これは大丈夫。はい、フォルテは5点ダメージ、相打ちでしたね。1残ってしまったらまずかった。はい、ここでダメージ与えて交代です。やっとね、探索3回できたんで交代が受けます。バンバン打っていきましょう。で、ここでまた6、3、これは普通に倒していきます。はい、で、ここで天が来てしまう。はい、天が来てしまったのでレベルアップしてしまいましたね。ここはみんな友達、はい、みんな友達で4点ダメージね、増やしていきます。で、その間にまさかの正気でやられてしまうんで、ここはね、5点ダメージ飛ばして破壊していきます。で、狂気化もうみんな友達でね、プラス4点ダメージ飛ぶんで、赤ビー出してからの赤ビー交代で、はい、ホワイトさんのユニット倒していく。で、このまま上から攻めていきたい。ただ正気を持ってたんで、ちょっと赤ビーに狂気つけるのはちょっと微妙かなと思いつつも、ちょっとね、つけようかなと考えております。で、こちらはそうですね、はい、ナッツファイターで、処理していきました。はい、メガゴーティはナッツファイターで処理で、このままガンガン攻めていく。このままね、境地圏内に入ってくれると助かりますね。まずこちらに交代。はい、で、ナッツファイターの方はまだシールドがあるんで大丈夫。で、ここでそうですね、6溜まったらラディアクルス出して、はい、4点で、お相手さんの場合でナッツファイターも、お相手さんにダメージ与えてとどめでしたね。ということで、対戦ありがとうございました。今回はリミテッドカードを使いませんでしたね。まあ元から狂気もね、赤狂気も強いんで、まあ、これからこのね、リミテッドカードと一緒に、まあ、使っていきたいと思います。次に紹介するデッキはこちら、 X のガイアアーマーデッキですね。リミテッドガイアアーマーデッキでございます。こんな感じですね。今回リミテッドの方のカードはこちら、はい、起点の儀式。カードの効果は味方ユニット1体を36にする。味方ユニットが3体いる場合、代わりに全ての味方ユニットを36にして空戦付与。はい、昔も強かった、はい、この起点の儀式、こちらを使っていきたいと思います。で、今回ね、このね、起点の儀式と合わせるのはマシン軸。はい、このマシン軸を使って攻めていきたい。で、このね、ヘラクリウスもアスラファルコもね、なんか翼ありそうなのに空戦ついてないっていうね。アスラファルコン飛べるでしょっていうことで、まあ、この起点の儀式
で空戦付与して上から攻めていく。で3体いないといけないんで、うん、枠埋めのためのフェリシア、はい、とこちらねビューティフル8テトル、複数ね場に出てくるユニットを採用しております。でまあそうだね、起点の儀式、うん、ガヤーマしてから起点の儀式かな。そしたら多分倒されることもないので、うん、それで上から殴っていきたいと思います。ということで、はい、 QR コードこちらですね。それではランクマッチの方行ってみましょう。どうぞ。はい、対戦相手の方はお市の方ですね。よろしくお願いいたします。さあ手札の方なんですけど、うん、いいんじゃないんですか。いきなり横並びできるしね、フェリシアちゃんでもいけるし、そうだね、アルエット、アリエット、うん、また名前をちょっと忘れした、はい、アルエットですね、はい、アルエット出していきつつ、うん、ヘラクリウスで、うん、ダメージ与えていこうかな。はい、ドーン。あー、マシンがいない、マシンがいないんでヘラクリウス即退場です。これはちょっとジジイやらかしてますね。そう、ちょっとねマシン軸増やしたんだけど、アクションも多いし、なんならビーストもいるんで、たまにああいう風なことが起きてしまいます。うん、マジでそれはごめんなさいっていう感じですね。まあ全く、はい、ということで、はい、フェリシア出していきましょう。でこれで、うん、いやだね、起点出したいねと思ったんですけどね。はい、そこでファルコとガイアーマー、はい、ガイアーマーのウェールがついてる間に起点を打ちたいです。うん、多分ギリギリ打てるはずなんですけどね、時間帯的に指が速ければいける、いけなかったかもしれない。でもお相手さんがアクション使ったことによって起点を発動できます。はい、でお相手さんは侵食を探索しましたね。でここで、はい、起点の効果でファルコも飛びます。でみんな3点ずつドンドンと、でお相手さんはアビゲイルがいっぱい出てくる。この4点の中貫通怖いですね。でなんとかして守りたいんで、はい、フェリシアの方にバトルチップの、うん、メットちゃんつけていきます。ファルコの方はね、このニコスのアクションで、うん、守れるんで、ファルコの方守っていこうかな。フェリシアちゃんが普通に破壊されてしまうんで、ファルコの方を、うん、守っていきます。でここで、はい、ヘラクリウスでバフもかけていって40で、このままエナジー溜まって5になりますね。はい、10点ダメージ与えてとどめということで、対戦ありがとうございました。はい、やっぱね空戦強いね、起点の儀式は強い。うん、ただ横並びにね3体並べるのがちょっと今の環境難しいかもしれないんですけど、並べて起点使ったら本当強いです。では次の試合行ってみましょう。はい、対戦相手の方はジルバレンタインですね。よろしくお願いいたします。あの日からね。さあ手札の方なんですけど、いいんじゃない、 MP ブーストマシマシ、体力も上げれる。うん、でなんなら1点ダメージ1点にも抑えれるんで、これはいい気がするんですけど、まあ、お相手さんが交代、うん、赤狂気ですね。はい、赤狂気だったらちょっとダメージいっぱい飛ばされてしんどいかもしれません。早めにねなんか体力増やすアクションカードとかね欲しいですね。はい、ということでアルエット出して体力増やしつつ、お相手さんが探索、衝撃探索かな、はい、衝撃探索なんでヘルメットかぶせていきたい。はい、アリエルじゃないアイリスにヘルメットをかぶせていきます。でここでごちそうだよ、うーん、どっちかにつけたいですね、どちらかにつけたいです。でもちょっと迷っちゃってるんで、はい、アルエットの方につけます。やっぱね体力バフ、うん、1でもね欲しいんで、倒されたくないんでアルエットの方を守っていきます。で衝撃はシールドで耐えれるんで、まあなんとかなるかな。はい、でここでまた探索、ここでまた衝撃2枚目、うーん、まだまだまだ、はい、ユナイトは使っていきません。
で、はい、お相手さんが衝撃打ってきました。これね、シールドで、はい、ガードと思ったんですけど、はい、衝撃2枚探索してますね。うん、まあ、2枚使わせたということでいいでしょう。はい、ユナイト打っていきます。これで何かが真ん中に出てきます。で、ここで、はい、死の園芸で1点ダメージで、衝撃また探索されてしまいましたね。で、ユナイトで出てきたのはヘラクリウス。このまま、うん、バフかかってほしいです。衝撃まだ打たないでね、と。で、ここで早めにドンと。はい。で、ガイアアーマー。これガイアアーマーね、ちょっとね、早すぎたね。まだ1点ダメージしか食らわないなら、ガイアアーマー使わなくてもよかったんじゃないの、と。うん。そう思いつつ、はい、ここでまさかの、無の境地。はい、お相手さんもやっぱリミテッドカード使ってきましたね。うん、これで8点ダメージ上からドンと痛い。で、しかも交代打てるんで、多分これ守ってきますね。はい、赤ピー守ってきます。これで9-4、地味に9点食らっちゃうんですけど、まあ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 、次に、はい、ちゃんとね倒せたんで OK です。これで倒せなかったら結構きつかったかもしれません。はい、アルエット出して体力バフかけていきます。で、ここで、はい、今日はご馳走だよ。まあ、ダメージ振り分けは問題ないですね。うん、で、このまま攻めていきます。どんどんね、ヘラクリウスの方で効果がね追加されて、どんどんバフかけてもらいたいですね。連携が2ないとバフ、テトールのバフかからないんで、守っていきたい。はい、ということでガイアアーマーで守っていきます。ヘラクリウスのエナジーのバフと、このねテトールのバフでなんとかとどめを刺していきたいです。で、ここで、はい、ガイアアーマーが尽きる前に起点、起点の地引きで風船をつけていきます。これで確実にとどめを刺したい。まあ、全体ね、そう、全体除去、まあ、全体ダメージがない限り大丈夫でしょう。で、はい、上から殴ってと、とどめ刺しましたね。大佐ありがとうございました。はい、ということで、このね、起点の儀式、空戦、やっぱ不要は強いですね。空戦がやっぱ悪さをしております。ぜひとも使ってみてください。では、次のデッキいきましょう。次に紹介するデッキはこちら。モリガンのテンプデッキですね。リミテッドテンプデッキでございます。これは、ジジイがちょっと作りたかった、MP4、4コス紫デッキです。はい、ただ除外が強いので除外を多めに、てか4コスのねマシン軸がまあまあいたんで、マシン寄りの、まあ、除外も入ってますみたいなデッキになってますね。で、今回のリミテッドカードはベクター死神ハンク。あまりジジイは相手にしたくない。はい、禁断の延命術、こちら3枚が入っております。3種類ですね、3種類入ってます。まあ、今回人間とマシン軸が多いのかな。でもマシン軸ちょっと多めで、こちらリミテッドカードのベクターの効果が結構優秀ですね。 MP4 コスの味方、紫ユニットがいる場合バフがかかって場にいる間自身の攻撃はブロックされない、ブロックされないということで、直接ねお相手さんの顔を殴れると、このベクターはいいのかなって、チクチク削れちゃうねということで、ベクターはいいですね。で、死神ハンクもちょっとステータス上がったのかな。なんか昔のリミテッドカード少しアッパー入ってますね、何枚か。多分ハンクも入っております。後で確認したいと思います。はい。で、はい、今回の、クソカード。クソカードって言っちゃいけないね。今も昔も強かったカードですね。はい。禁断の延命術。カードの効果は味方紫ヒーローにダメージ無効を30秒。ライフ自制無効を30秒付与。30秒後自身は敗北するということで、はい。本当に延命術です。本当にとどめ刺されそうな時にこちらね使うと30秒、チャンスタイムです。これでまあなんとかね延命していって、お相手さんの顔を攻めていきたい。自分がピンチになってとどめ刺されそうな時でも、この延命術で
チャンスをつかみ取っていきたいということで、はい、入れてます。今回多分延命術みんな入ってるんじゃないのね。紫は絶対入れてると思います。なんなら混色のデッキでも入れてそうな、うん、延命術です。はい、まあ、この延命術対策で一応打ち消しをね2枚だけ入れてます。うん、予期せぬ妨害とサイバーエルフエイダー、うん、これで打ち消せたらいいなって感じですね。で、あとはまあ除外ですね。ほんと除外デッキ、うん、4コス除外デッキです。これでまあいけるかな。うん、ということで、はい、ランクマッチの方をね見ていってください。その前に、はい、デッキの QR コードですね。ということで、はい、ランクマッチ行ってみましょう。どうぞ。はい、対戦相手の方はお市ですね。よろしくお願いいたします。さあ、手札の方は場外できて4コス、まあ、今回ちょっと延命術あるからキープですね。はい、さあどういきましょうか。お相手さんがイザナイ、うん、イザナイなんで、まあ、除外していきたいな。うん、証拠軸と思うので除外していきたいところです。なのでまず除外してね、あのクエストでレベルアップ、うん、レベルアップできるやつを使っていきたい。おっと、まあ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 、とりあえずアクション使って HP4 以下を除外できるようにします。で、マシーンが今2体以上いなかったのでエクセラちゃんは戻せらませんでしたね。で、ここで、はい、除外していく。ただエクセラちゃんの撃破ダメージ食らっちゃって、はい、撃破されていく。ゾミ出て、ゾミね、入れられた。で、ここでイザナイで、はい、4点ね、HP 減らされて、消されていく。とりあえず、上、うん。上を除去と。うん、で、4234、うん、ザ・ロックとメアリーがいるんで、これは、はい、モリガンで撃破していく。で、ついでに2点ダメージずつね、飛ばしていって。で、あー、ガリュウ君か。きついですね。うん、とりあえずゾンビでガードで、そうだね、除外するカードがない、うん、ないんで、ただクエストはある、うん、うまく除外していこうかね。はい、除外していきましょう。よいしょ。で、お相手さんはザ・ロックが出てきた。シャドウマンでもいいね。はい、シャドウマンからの、うん、除外の効果がついたユニット出して除外していく。ザ・ロックの方が除外されましたね。で、ここで、はい、魂の救済。打ち消していきます。まずい。魂の救済はまずいです。で、お相手さんは、はい、シャドーマン、エグゼを破壊していくと。4点ダメージでね。さあ、どんどんね、まあ一応、増えてきた。うん、手札のユニットがいい感じになってきたんで、まずハンク、死神さん出していって、シールドを重ねていきます。で、ここで、はい、止めます。うん、1体しかいないけど止めます。で、またガリュウ君来た。あー、どうしようかね。うーん、戻します。はい、ガリュウ君戻します。で、ここでどうしよう。そうね、今のはちょっとダメだったかな。ねえ、ちょっともったいなかった。真ん中ユニット死んじゃいましたね。やられちゃいました。
戻しましょう。はい、ブラックライヤー戻してもう一回動き止めます。でそのまま連携使っていきたい。で、はい、連携で66でダメージ与えていく、倒していく。で、ベクターがブロック無効なので、ベクターが最悪5回ダメージ与えてくれるとよかったんですけど、はい、ここで真ん中が、通りましたね。お相手ちゃんとどめ刺しましたということで、対戦ありがとうございました。まあ、こんな感じで、ちょっとね、扱い難しいけど、久しぶりになんか4コース、紫軸、使えた感じで楽しいです。ということで、はい、次の試合行ってみましょう。はい、対戦相手の方はアイルですね。よろしくお願いいたします。さあ、手札の方は、まあ、除外多いから、多くもないけど、まあ、いい感じの除外があるんで、いいかな。死神ハンクも出していきたいね。でもお相手さん守りの大盾なんで、まあ、マシーン軸もしくはまあ探索とかそころあたりかな。まずいね。守りの大盾 HP 増えちゃうからね、ちょっと除外しにくいかもしれない。MP5 コスト5、コスト5以下のユニットなんで、除外できますね。ただちょっとゼロには間に合わない。しょうがないね。ちょっと間に合わなかったかなと思って。打たなかったです。相打ち。で、もう一回除外していきます。で、今度こそゼロ。ゼロ使えそうなんで、はい、やっていきます。ああ、ゼロが普通に撃破してしまって、両方ね。お相手さんのユニット両方除外してしまいました。襲来がちょっと無駄になったね。で、ここで守りの大盾。ま、でも、そうだね。守りの大盾の効果が切れたら4点入るかな。なるほど。ここで、ステータスリセット入ります。攻撃力3になってしまったので、ゼロちゃん。あれ？いや、ゼロじゃない。ブルース。ブルースエグゼ。そう。エグゼちゃんが、破壊されてしまいました。ごめんなさい。名前を間違ってしまいましたね。で、ここで死神ハンクとベクターで攻めていきます。で、お相手さん、まず封印。ハンクの方から封印なんですね。なら大丈夫です。はい、ここで、テンプテーション。違うね。テンプテーションはこの衣装の時はテンプじゃない。忘れちゃった。名前を。ここで守りの大盾で守っていくんですけど、まあ、ベクターの方がブロック不可なので、このまま停止してる間にベクターで何回か殴っていきたいです。で、お相手さんは上のね、サメちゃんを除去してきましたね。じゃあそこにベクターまた置きましょう。で、お相手さんはどんどん HP の方、体力を上げていきます。バフをかけていきますね。ただ、ベクターの方が地味にダメージを与えております。ブロック不可なんでね、この2点ダメージ地味に痛いでしょう。で、お相手さんシールド。まあ、ここでハンク君やられちゃいますね。倒されちゃうんで、はい。サメをなんとなく出してしまいました。まあ、なんでもよかったんですけどね。で、ここで、はい、魔人化来ました。はい。これ、魔人化で上、上からダメージ与えたいですね。で、もう一回、はい、テンプテーション。止めていきます。で、これでハンク君、もうちょっとね、お相手さんにダメージを与えることができますね。で、ここで、封印等なければ、魔人化していきたいですね。お相手さんが先に、アクション使ったんで、ここでもう、ブリザードに、魔人化、はい、つけていきます。これで、もう、全員、ブロック不可と空戦なので、6点入りそうですね。さあ、まあ、特に、お相手さん封印等なかったんで、このまま攻めていきましょう。もしかしたら、引いてるかもしれないけど、その前に、まあ、ダメージ、与えれそう。
封印来ましたが、真ん中に封印、ちょっとこれはあれですね、お相手さんの封印打つスピードがちょっと遅かったんでしょう。でここでヘラクリウス来るんですけど、ベクターはブロック不可なので直接2点ダメージでお相手さんにとどめでしたね。大戦ありがとうございました。あー、やはりねベクター強いね。ブロック不可はもう封印とかね、もう破壊するしかない、ダメージ飛ばすしかないです。うん、ほんと強かったベクター、うん、ありがとう。はい、最後に紹介するデッキはこちら、ウェスカーのウロボロス、リミテッドウロボロスデッキでございます。こんな感じですね。今回のリミテッドカードは、アクションカードだけかな、と思ったけどユニットもいましたね。はい、まずはこちら、はい、再生カードの効果は自分の墓地からランダムなユニット1体をマイナス1マイナス1して場に出す3コスですね。まあ、ステータスちょっとね弱いユニットが出てくるんですけど、3コスでこのねもう5コス以上、もう6コス5コス7コスとかね出せるんだったら全然あり、今も昔も活躍できる再生、こちらを3枚積んでおります。そしてあとこちらタイラント、こちらタイラントは死亡時スーパータイラントになります。はい、28の俊敏連撃、これは今も昔も強いはず、今でも活躍できると思って、はい、2枚採用してます。で今回のクソリミテッドカード、死と生の歪み、場のすべてのユニットを除外する、自分と相手は墓地からユニット3体を場に出すということで、強くない？このウロボロスと相性がいい、今も昔もこのカードに悩まされていました。はい、昔も今もだね、なんでずっと今も昔もって言ってたんでしょうね、ということで、はい、こちらこのウロボロスでランクマッチ行ってみたいと思います。 QR コード出しておきますね。では行ってみましょう、どうぞ。はい、対戦相手の方はウェスカーですね、よろしくお願いいたします。わお、同じウロボロスだ、嫌だね。どうしよっかな、コピー X 組んで行ったらウロボロスで返されそう、ウロボロスじゃない、ヤマタノロチとか来そうだよね、困っちゃうね。でもいっか、行ってみよう、早い。王座、お相手さん王座で墓地に送っていきます。何が送られてくるのかな。ネットワーク、これはジジイも打ちましょう。はい、野心を打ってもう一枚打って完全に倒しましょう。野心、はい、野心、お相手さんも野心、痛いね。この野心同士でなんとかいっぱい墓地に送ったけど、アクション使いたくないね。お相手さんが使ってジジイも使いたいかな、やるとすれば。で、あとヤマタノオロチがいるから出してもいいね。出しましょう、出しましょう。よっこいしょ。ヤマタノオロチ。お相手さんもタイラント出してきた。スーパータイラントになるね。なっちゃうね。ああ、行った。それは行ったいわ。本当に行ったいわ。よいしょ、はい。多分、お相手さんは。そうだよね。墓地に送るしかないよね。じゃあ、はい。ジジイは2体場に出していきます。はい、ガリュウ君出てくる。でここでタイラント、で神の力で何が出るかな、ムンドゥス出てきてほしいけど、まだ送ってないから多分ヤマタノオロチ。はい、痛い、
よし、OK、スーパータイレントは倒しました。でここで、はい、神の力で何が出てくるか。あー、お相手さんの方がムンドゥス出してくる。きついねー。よいしょ。あ、コピー X くん来たね。これは嬉しい。あ、ジジイも墓地に送りたい。はい、墓地に送っていきます。で何が出るか。はい、なるほど、オフィリア出てきた。うん、そっかそっか。でここで、はい、野心、うーん、再生。あー、何も出てこない。うーん、そっかそっか、みんなもう行っちゃったか、除外しちゃったか。あー、きついですね。墓地に送りましょう。痛い、6点ダメージ入ります。痛いなー、本当に痛い。よいしょ、ほいと。はい、ウロボロス、神の力を見せてあげましょう。で、オフィリア出てくる、ムンドゥス倒す。で、ゾンビ行きますね。OK です、OK です。はい、ここでコピー X 君出して、はい、撃破。これで攻めていけるはず。で、お相手さんは現場。で、何か出てくる。おー、強い、それは強い、強い、強い。はい、野心で倒していきます。再生です。野心で、まあ、倒せるね。うん、倒せる、倒せる。で、ここでウロボロスかな。あ、いや、お相手さん、ウロボロス使ってきませんでしたね。対戦ありがとうございました。死と生の歪み使わなかったね。ただ再生、うん、墓地から場に出すねカードが増えたんで、ほんとウロボロス、今回のウロボロスは結構強くなってますね。こちらおまけデッキでございます。リオレンスの激輪デッキですね。昔流行ってた気がするのを、まあ、頑張って今風にしました。リオレンス激輪リミテッドデッキでございます。こんな感じでございます。久しぶりですよね、この激輪。効果の方はこんな感じです。うん、味方ユニット1体にね、空戦付与して、このバトル中にね、場のユニットの攻撃力をアップする効果を持つね、アクションカードを使用した回数分攻撃力アップします。最大3上がりますね。で、これを激輪をこういうね、連撃持ちのユニットにつけて上から殴っていくというね、スタイルでございます。いやー、なんか昔こういうデッキ流行ってた気がするなと思って、ちょっとね、記憶をたどりに、頼りにね、うん、作ってみたんですけど、まあ、こんな感じよね。空戦と連撃持ちを持って攻撃力を上げつつ上から殴る。これ決まるとね、すごくね、気持ちいいです。ということで、はい、こちらのね、ランクマッチの方の動画も撮ってますので、ぜひ見ていってください。こちら、QR コードです。先に出しておきます。では、行ってみましょう。どうぞ。はい、対戦相手の方はアイルですね。よろしくお願いいたします。今回はリプレイ動画ですね。はい、おまけの動画でございます。混色、うん、混色なんだったっけ、レグレーリミテーションじゃなくてリミテッド。はい、ちょっとね、年取っちゃってましたね。はい、リミテッドです。はい、リミテッド混色でございます。で、今回ね、懐かしい、激輪です。赤緑激輪です。ちょっとね、昔とは全然違うんですけど、まあ新しいユニットね、いっぱい入ってるんですけど、まあでも連撃ね、持ってるユニットが帰ってきたんで、そこだけはリミテッドのカードです。今のローテーションのカードにちょっと連撃のね、子がいなかったんで、帰ってきてくれて嬉しいですね。で、今回は探索でね、3回探索したらバフをかけてくれる、ジェシーだったっけ、ジェリーだったっけ、ジェリーちゃんか。はい。ジェリーちゃんの方
で、まあ、バフもかけて上から殴っていきたい。うん、そして連撃持ちはマチちゃん、うん、このマチちゃんで、うん、上から殴っていきたい。はい、ただとりあえず探索をしていきましょう。はい、ここで探索で、あともう一体、うん、探索していきたい。もう一回探索していきたい。はい、ここでスパーダーかな、うん、魔剣使っていきます。で探索していきます。で戻されるのはいいです。はい、7点ダメージ、もうしょうがない。うん、ただここで探索できたんで OK です。あー、相打ちかな。でここでシールド、相打ちじゃないですね、普通に強い、そのシールドは強いです。きっと大丈夫、大丈夫じゃないよ、そのダメージ1にするのは本当にやめてほしい。うん、ジジイが使う時もね、心強いんだけどね、そのカード本当に大丈夫になっちゃうんだけど、お相手さんからしたらね、やっぱね結構きついカードですよね。でここで、はい、マキちゃん飛びます。うん、でここで守りの大盾なんですけど、そんなの関係ないと、はい、マキちゃん飛びます。激凛です。これで飛んでいって、はい、上から4点ダメージ。でこのまま攻めていきます。お相手さんが封印等なければこのまま攻めていきたい。はい、でここで境地、はい、境地を使ってさらに攻撃力を上げる。でここで、はい、19ですね。はい、でお相手さん波及ついた、真ん中に波及がついたんで、ちょっとマキちゃんもダメージ食らうんですけど、まだ大丈夫、まだ耐えれる。うん、空戦等来なければ大丈夫、封印も来なければ大丈夫です。お相手さんに、はい、20点ダメージ与えてとどめでしたね。対戦ありがとうございました。はい、ということで今回の動画はここまで。皆さんご視聴ありがとうございました。こんなにね長いのに見ていってくださってありがとうございます。よろしければ高評価、チャンネル登録等よろしくお願いいたします。ではご視聴ありがとうございました。じゃあの。